いつも大変お世話になっております。古美術吉戸の吉戸です。本日はですね、こちらの非常に素晴らしいしっとりとした絵ガラツの予報向こう付け、こちらをご紹介したいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。まず本作品のですね、魅力っていうものは、やはりその絵付けとその品のいいフォルムと、あと光台の削り出しの底の強さというものにあるかと思います。本作品はですね、包む香漬けと言いまして、おかずなんかをですね、この懐石、お茶の、濃茶の席の懐石を入れる、こう、おかずをね、入れる、揃いの道具でございまして、本来、まあ、十脚とかいう風にあったもののうちの一つだという風に考えております。本作品はですね、高原釈庵っていう、その茶尺を作る茶人がおりまして、その人が、買ったという風に、その人が所有していたという風に箱開けに書いております。本作品のですね、私がいいな、品がいいな、唐津らしいなと思ったのは、そのしっとりとした薄作りでありながらも力強い肌合いと、非常に茶褐色のですね、強い土を用いました削り出しの強さ、そしてこの絵付けの良さ、この非常に品のいい絵がね、しっとりとこうついておりまして、そしてこれがまた何ていうんですかね、こう絶妙な大きさでありまして、こう筒茶碗にもなるような、ちょっとたっぷりとしたサイズ感がございまして、これがまあ非常にお茶の席にとって好ましい作品だなというふうに感じます。やはりその唐津は広大だというふうに言いますけども、この広大の削り出しの強さであったりとか、この絵付けの非常にこう卓越した、このしっとりとしたセンスのいい、こう品のいい絵付けっていうのも非常にいいですし、やっぱりこの全てが混然一体となって、卓越した唐津らしい魅力、センスのいいこの茶陶唐津っていうところを非常によく体現した作品でありまして、魅力を強く感じております。やはり唐津もですね、その雑器唐津と茶陶唐津っていうのがありまして、その皿とかですね、鉢とか、その、なんかでっかい大壺とか大亀とか、そう、なんかこうね、こう平灰とか、そういったその庶民が、ね、雑に使うような唐津門、昔はですね、瀬戸物ではなく唐津物といって、唐津が雑器を作った一大メーカーだったんですね。ですので、そういったイメージがあって、その雑器唐津っていうものがフューチャーされがちなんですけども、桃山の一時代にはですね、一楽二萩三唐津と言いまして、唐津もですね、非常にもうトップ3に入るほどの有名な茶陶として尊ばれた特別な作品だったんですね。その桃山時代に桃山か江戸初期の初めの部分に制作された茶陶としてね、このお茶の席にかなうように特別注文で作られた唐津っていうのは全くレベルが違うし、格が違うと。その雑器の発掘とか発掘伝承のものと、その茶陶で伝承したその唐津の魅力っていうのは全く違うんだよっていうふうに、やっぱり品の良さだったり、そのかけた時間とか、その注文した先が 名門の窯だったりとか、あとやっぱり投じた金額っていうものが違いますので、茶陶唐津ってもともと特別に作られて、そのね、雑器とはまた違うその予算感とか時間とか、あとその陶工では作りえないような、形の注文っていうものを特別なセンスの高い茶人とかがこういう風に作ってくれっていう風にこう指導してますので、そこからやっぱりその優れた唐津の陶工の技術と、茶人の高い見識とその文化的な素養に基づいた特別な形、あとお茶にかなうようなですね、お茶席に非常に、尊ばれるような形の指導というものがミックスしまして、初めて生まれるこう唐津の陶工の技と、そしてその陶工では考えられないようなそのセンスの高さ、品の良さ、お茶の席にこう非常にぴったりとしっくりとくるような、モチーフ、そういったものを選定して細かく指導されて、そしてこういった作品が生まれてくると。で、茶陶唐津っていうのはそういったその知性と品格と、陶工の技、これのミックスで三位一体となって初めて生まれるものなんじゃないかなというふうに思いますね。やはりその雑器唐津っていうのは、そのただ単に食器として陶工がパーッとこう大量生産をしたものでありまして、こういったものはですね、特別注文品でありますから数が非常に少なくて、そして非常に高価であった。
で、それゆえにきちんと伝生してるから、こう、とっても艶やかでよろしいと。お茶の席に使われたので非常に、水にさらされてね、何度も洗われて、すごく丁寧に、こう、落ち着いたしっとりとしたね、肌合いになっているというところが一番の魅力かと思います。ですので、唐津っていうのも本当千差万別で、大きく大別分けますと、桃山の茶陶唐津の伝生の素晴らしい作品と、発掘の唐津門と言われるようなその雑記の作品、雑記は絶対伝生しませんので、だからそれは2つしっかり分けて考えなければいけないと、そしてまた全く別のステージであるというふうに言えると思います。雑記の中でたまたまその美しくできてしまった、ね、奇跡のものもあるだろうし、ただ茶陶のね、その伝生のその唐津っていうのもまたちょっとまた違うジャンルであって、じゃあどっちが唐津なんだいっていうと、どっちも唐津でありましてですね、その皆さんがなんとなく思い浮かべるっていうのは、この雑記のね、そのぐいのみとか、なんかいろんな、もうそういうね、こう発掘品のこうお茶を飲んだものとか、お酒を飲んだものとか、こう平灰とかね、こう山灰とか、そういったものを思い浮かべるかもしれませんけども、まあ我々その桃山刀が好きな人とか、その小道具屋古美術商からしてみると、やっぱりどっちもいいねとは思いますね。ただ私はやっぱりその伝世の輝きとか、伝世の美しさ、伝世の艶やかさ、そしてその人の手を渡ってきた歴史とかロマンとか、そういった思いっていうものを非常に高くこう感じる部分がありますので、伝世の唐津、そして伝世したのはやっぱりお茶の世界で守られてきた茶陶唐津が多いという事実がありますので、まあ、こういったものとか、まあ、品のいいスーッとしたね、スカーンとしたこう唐津が好きだなという印象はあります。今回も、ご清聴ご視聴ありがとうございました。では失礼いたします。古美術吉戸は、古美術の良さ、美しさ、楽しさを伝えたい、広めたいと願い、古美術業界の発展の一助になりたい一心で一生懸命に動画を制作しています。どうか温かい応援、チャンネル登録よろしくお願いします。いつも本当にありがとうございます。